三大スペシャル世界選手権試合が行われております。大阪府立体育会館枠に沸いております。これから試合は 3AA の世界100選手権60分3本勝負であります。花道を通りまして、これから選手が登場しようというところ。さあどこから出てまいりますか。今日は満員で選手が通路を通るのが大変であります。登場いたしますのはチャンピオンのデビル雅美、タランチュラ、そして挑戦者が海、萩原、ジャンボ、ホリであります。まだ選手の姿が見えません。今やっと見えました。ああ、今日はあまり体調が良くないと言っておりました。顔面紅白という感じで今海、萩原選手リング上に登場、そしてそれに従うようにいたしましてジャンボ、ホリであります。今日は挑戦者ミミ、そしてジャンボのコンビであります。対するはチャンピオンのデビル雅美、タランチュラ。ご覧ください、異様な緊張で今花道を通っております。まずタランチュラが上がりました。そしてデビル雅美であります。例によって木刀を持っての登場であります。試合に下げられまして、フジテレビジョン並びにクアンの方々より両チーム並びにレフリーに花束で贈られてございます。浅香さん、タランチュラ、それからデビル雅美ね、ちょうど今浅香さんの子を睨むようにしてましたけども、ちょっと異様でしょ、雰囲気が。迫力がすごい。はいはい、怖いですよ、なるべくね、目を合わさない方がいい。あ、なるほど、はい、動物園の猿だと思ってください。あ、目を合わせてきますですよ。聞こえてないんですか。いや、聞こえてたら大変なことになります。聞こえないようにしてください。小さい声で言ってますから、はい、さあ今花束が選手たちに贈られております。果たして今日はどういった世界卓選手権になるんでしょうか。続きまして、チャンピオンベルトの返還でございます。そしてこれからチャンピオンベルトが返還されます。今デビル雅美選手が、そしてタランチュラが赤いガウンを着てますけども、タランチュラというのは、まあ、最近あの覆面をつけた選手なんですがね、覆面をつけていない時ももう性格が非常に凶暴でしてね、場外乱闘をやったらもう何をするかわからないと言われておりました。その選手が覆面をつけたわけであります。タランチュラというのは私もよく知らなかったんですけども、何か南イタリアに住む毒蜘蛛の名前なんですね。はい、よくまあそんなあの名前を自分のねリングネームにしますよね、はい、自分で決めるんですか。自分で決めたらしい。この名前がいいと言ったらしいんですよ。なるほどね、はい、今コミッショナー宣言が行われております。先ほどもちょっとお伝えいたしましたが、今日はミミ、萩原と大森ゆかりではございませんで、大森ゆかりの代わりにジャンボ、堀選手がコンビを組んでおります。ジャンボ、堀はオールパシフィック選手権のチャンピオンベルトを返還してまでこの 3AA の世界卓選手権に挑戦したい、強い希望を持っていたわけであります。今日はそういった意味ではジャンボ、堀にとりましても最高の世界選手権ということになります。さあ、いよいよ選手の紹介であります。赤コーナー、スリーダブル世界タッグチャンピオンシップ140パウンド、タランチュラ。同じく150パウンド、デビル・マサミ。ブラック軍団、いつも高いのナンバーワンとナンバーツーであります。史上も最強のコンビと言われております。さあ、ジャンボホリ、今日はどういった試合を見せますか。今日は南海ホークスのね、香川選手も応援に駆けつけます、出ますけども、ジャンボホリのね、あのファンなんですかね。そしてミニ萩原、白いバウンであります。華やかに登場いたします。レフリーがジミー加山。この試合は60分3本勝負であります。ただ今日はミニーがまた風邪をひいてね、何か風邪いらしてるんですよ ね、 ね、アスカ何も食べてないそうですよ。ちょっと関係者に聞きますとね、まあ、実際にあの体調も良くないんですけども、ミミの場合は神経質なところがあって、ねね、大きな試合になると決まってですね、どこかの体調を崩すというんですか、まあ、風邪をひいてるせいもあるんですよね。そういった傾向が見られるということなんですがね。
まあ、あの一時は盲腸を散らしたりね、それから熱を出したり、あるいはあの腰を痛めたり、もう耳の場合は四六時中一年中ね、体のどこかが悪いようであります。無理もありません。こういった細い体でね、毎回毎回大試合をやっているわけであります。耳じゃもう速攻しかないんですよ。耳の速攻であります。さあパンチ攻撃が早くも出ました。18番のボクシングパンチ攻撃でありまして、これは完全にコーナーに詰まった。そして今堀にタッチであります。ジャンボハーッと、しかしね、まあ、早くも出ませんね。体勢逆転であります。テレビの正美選手ご覧ください。素晴らしい形相であります。何か迫力に飲まれまして、大阪府立体育会館シーンとなっております。息を飲んで観戦中。さあランチラズ参りました。おっと、あこの辺はうまいですね。まあやっぱりデビルと、はい、体が小さいということもあるんでしょうね。ね、さあタランチュラ、今耳萩原選手に捕まった。どうでしょう。しかしここはまたタランチュラ一瞬早くドロップキックであります。さあ、あっと早くも場外です。早くも場外です。危ない危ない。早くも場外であります。向こう側に来ました。今度は後頭で気をつけてみた。危ない。あーっとあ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 っと、あーこっちに来ないで来ないで来ないで、もういやこちら側もう、あ大丈夫大丈夫ですか。浅香真由美さん思わず悲鳴を上げております。さあはい、ごめんなさいね、場外乱闘今日は十分に気をつけてください。浅香さん大丈夫でしたか。はい大丈夫。あのマイクロフォンがね、ここが壊れちゃったんですけども、場外乱闘であります。まあ、こういったのは序の口でしてね、これからどういった乱闘になるか分かりません。松山さんも大丈夫でしたか。何かあの向こう側を見てますからね、いきなり後ろから、はい、ですからあの2組で場外乱闘をやるときは十分気をつけてください。はい、わかりました。もう場外乱闘で何かあのチャンピオンチームというのはいつも自分のペースを作っていくんですね。あの辺がうまいですね。やっぱそれで自分に乗っていくんですよね。はいはい、まあ、一つのきっかけを作りたいという気持ちもあるでしょうし、ね、そうなんでしょうね。なんとも荒っぽいペース作りなんですけども、これが得意中の得意であります。さあトランチラ、耳の長い髪の毛を引っ張っている。浅香さん、はい、まあ、あの髪は女の命なんてねよく言いますけども、女子プロレスラーになったら長い髪なんか知られませんよね。え、気持ちがしますけど、浅香さんもあの耳に負けないぐらいというか耳以上に長いでしょう髪の毛が、ね、髪の毛でだって振り回されちゃって、しかもねあの手の中にね10本ぐらい残ってるんですよね、髪が抜けちゃって。そうですよね。でも、ね、はい、耳なんかだってあのもう少し短い髪にすればいいんじゃないかと私たち言うんですけどもね、やはりおしゃれなんですね。長い髪が自分には似合うからもう仕方がないということで短くできないんですね。ですからその髪の毛をね後ろから引っ張っております。デビルマサミ、さあこれは完全な反則攻撃であります。カウントが今取られました。今日は場内は本当に熱気とですね、それからライトでね、そうね、何か真夏を思わせるような暑さであります。今あのデビル正美選手の大きな背中がちょうどあの私の前だったんですけども、汗が流れてますね。そしてジャンボ堀が登場いたしました。さあジャンボとデビルの対戦になりますと、また大変な迫力であります。顔面攻撃、もう一つ喉元を攻めております。あの堀の欠点はね、はい、一直線なんですよね、うん、だからあのこういう試合になると堀のペースは出てこないんですよね。はいはい、かもう少し古さを覚えてくれればね、はい、はー駆け引きですね。そうですね、もう一直線に攻めていって玉砕する方でしょう。しかしそういった意味ではね、ユミ萩原選手もそうですね。そうでしょう、ね、同じタイプなんですね。ですからこの2人のコンビというのがね、その辺が確かに上田さん心配は心配ですね、はい。さあ喉を攻められております。完全なチョーク攻撃。今日はね私ね、はい、試合前にね、レフリーを見ましてね、はい、観測に対してはね現地に取れということを指示したんですよ、はい、あそうですか、取ってもらいたいですね、あのそのことはデビルにも申し上げた。あんまり観測を使うと観測負けにするよと、はい、もっとはっきり宣言したんです。それから今コーナーに戻ってますけども、ミニ萩原選手の体調が今一つ思わしくありません。この辺も心配です。 BWA の世界卓球試験チャンピオンベルトを手にいたしまして、これが2回目のタイトル防衛戦ということになります。
前回は弓萩原そして大森ゆかりのコンビで挑戦しておりますが、この時は千葉でねやはり負けております。なんかあの後味が悪かったんで、その場で挑戦を申し込んでね、実は大森ゆかりとあるいは弓萩原かと思ったんですけども、先ほどもご紹介いたしましたようにジャンボ堀選手がオールパシフィック選手権、これをまああのコミッショナーに返してまでこのマイクに執念を燃やしたと、この辺が認められてますよね。まあ、あの 3WA の方からの指名試合があったんですけど、前の試合はね、はい、だから彼の彼女の場合はチャンピオンを返上してまでやろうというんですが、相当の決意はあると思うんですよね、はい、ただ決意だけ空回りしてる感じはありますよね、今のところは、はい、意識だけの空回りでその要するにデビルの方のペースに巻き込まれてますよね、はい、試合全体。ああタランチャーいった。まあ、先ほどの 3WA のチャンピオンのジャガー横田がいましたですけども、このタランチュラーも動きではね、松山さん、ジャガー横田に負けないんですよね。すごいでしょ、筋肉のつき方がね、はいはい、男の人みたい。本当ですね、肩とか、はい、のつき方で盛り上がってますでしょ、硬い感じで、はい、筋肉隆々でね、本当ですね。女性はボディービルをやりましてもね、あまりあの筋肉はつかないんですよね。しかしこのタランチュラは確かにあの腕のあたり筋肉が盛り上がってますよね。大きくなったんですね、一回り、体ができてきたんでしょうね。あっと膝で蹴り上げております、リーリフト。さあ今度はミミ萩原選手がね髪の毛を引っ張られて今場内に連れ込まれました。エルボーでいきました。あっとミミが今度は反撃、しかしタランチュラじっくりと耳を料理しております。やっぱり力がないんですよね、やっぱ、何も食べてないということですからね、やっぱり追い込みは効かないんですよね、はい、普通の状態でもですねこういった格闘技というのはね、うん、本当に1分も戦えばねフラフラという状態でしょうが、今日のミミ萩原選手は体調はもう最悪だそうであります。ほとんど物が喉を通っておりません。こういった中でねタイトルマッチ、しかも挑戦者、まあ、しかし耳は体は細いんですけども根性だけは人一倍あります、ね、あの根性でここまでね、うん、のし上がってきたわけですから、悪いコンディションの中で異常な力を発揮するのがまた耳のいいところであります。ご覧ください、やりました。さあ、速い動きが出ました。もう一回ロープに振っている、どうでしょうか。今度は2パット、そしてコーナーに持ってきた。さあ、ジャンボ堀の登場であります。どういくか、抱え上げました、そして後ろに落としました。いやすごいですね、ものすごい迫力。もう一回抱え上げて、さあ耳がトップロープに上がっている。耳がこれから、あーっとニードロップ、しかし今ちょっと膝を打ちました。十分ではありませんでした。耳ロープに、ふちゃーっと、これが空振りであります。これが空振り、あっという間場外に転落の耳であります。さあ、トランチュラが待っておりました。ジャンボ堀が捕まった、頭突き、ヘッドバット、場外ではちょっとがありません。挑戦者チーム6日分3本勝負、今第1ラウンド8分を経過いたしました。耳はだいぶ参ってるようですね。うん、耳の動きがね今一つという感じもするんですけども、放送席の前を通ります。耳、はい、さあもうすでにリングの上ではチャンピオンのデビル正美選手が、挑戦者が入ってくるのを待ち構えている感じであります。今ねジミーさんが先一人でニュートラルコーナーに戻そうとしてますけども、これは体放送席にやってまいりました。いやまた二手に分かれました、両替なんと二手に分かれました。あれあれ、これはこんなもう耳ね、あーっとちょっとまたこちらがジャンプしてまいりました。マイクロフォンも緊急避難です。ちょうど放送席が吸収されております。今度は向こう側、ようやく場外弾頭は向こう側に落ちました。さあ、カウント引き続きであります。今ミミ萩原選手が上がれるかどうか、回転蹴りがために入ったが、カウントは2であります。あ、ミミ18番の回転蹴りがためてました。もう一発いく、これはどうでしょうか。これもかわされました。相手の体が大きすぎます。
さあ今度は逆にロープに振られている。どうでしょうか、クロスチョップ、耳が早かった、一瞬早い技、そして今度はどうしますか、あーっと後ろに落とされました。デビルイッター、カウント3入りました。耳が技をかけ損ないましたですね。かけ損なったちは後頭部をね、はい、取り返しましたね。がっちりと受け止められました。そのまま後ろに落とされましてね、デビル正美選手、豪快なホール勝ちであります。まず1本を取りました。やっぱり体調が悪いから受けるのうまく取れなかったですね。そうなんですね、まともに後頭部を打ってしまいまして、またしても今回苦しい試合になりました。リフレックスガムはお口の匂いにいいので、この分だけ近づけます。全部食べるとそれどころじゃありません。お口の匂いにリフレックスガム、ルールルルシックウルトラ、ヘッドが動く、肌に密着、剃り残しなし、しかもワンプッシュクリーナー付き、目詰まりなし、だから清潔、歯が長持ち、シックウルトラ。今スポーツライフプレゼント実施中。はじめまして、アンバサ、中身は白い美味しさ。白い美味しさ、アンバサ。これおニューのカップスープだから、私もおニューで、カップもおニュー。時間かけずにお湯かけて、優しく溶けてクリーミー。お味もおニュー。クノールカップスープ。くつろぎのひととき、このコーヒーは最高の友となる。味わいは深く濃く、ネスカフェプレジデント。ワン、ツー、スリー、フォー、ぬくぬく、ファイブ、シックス、セブン、エイト。新しい素材ループ&ループのあったかい絨毯です。三葉ぬくぬくカーペット。セブンダフォー、セブンダ。まず1本はチャンピオンチームが取ったわけであります。挑戦者チームとしては最悪のスタートを切ったと、こう言っても上田さんいいんじゃないでしょうか。そうですね、やっぱり1本目取れなかったのはやっぱりこれからの試合展開が苦しくなりますか ね。特に意味の体調を考えれば、上田さんが最初におっしゃったように速攻で でまず1本を取っていて、それからというところでしたがね。さあミミとデビル正美で今2本目が開始されておりますが、どうですかこれね、え、人間を持ち上げてるわけですから、耳だって細い細いと言われながら、どうでしょう、60キロ、まあ50近く、ね、そうですね、60キロ近くあるんじゃないでしょうか。軽々とね、一番高いところまで持ち上げました、デビル正美の怪力。そして今、トランチラにタッチ、さあ、あーっと、カウンター、見事なドロップキック。なんか目がおかしいですね。耳が動くと、完全におかしくなりました。さあ、このまま決まると、ストレート。チャンピオンチームはストレートを狙っているようであります。あー、今度はパンチ攻撃、ミミは早くなんとかジャンボコンにタッチしてもらいたいところであります。そうですね、タッチしないと危ないですよね、このままではね。上田選手の3発、4発、5発、6発、7発、あー、徹底的、ミミ完全に巻いている。ブロッキーですね、ジャンボコリに早くタッチしないと大変なことになります。また思い切って突き、ヘッドバットに行きました。さあ、そして今ジャンボコリ出てまいりました。今日は南海ホークスのドカベンこと香川選手も声援中であります。ジャンボ君には頑張ってもらいたいところ。しかしタランチュラ、強烈な一発をかまされました。さあ、もう一回ロープに振った、買い上げました。さあ、これは効いてます、これは効いてます。受け身を取ってますが十分ではありません。あーっと、とうとう木刀が出ました、木刀が出ました。これはコミッショナーね、カウントなんとか止めてもらいたいところであります。何も木刀を出すところではありません。十分に体勢はチャンピオンに有利。しかし、やはりこの木刀が出ております。はい。あれあれ、何か鎖みたいなものを出してますね。最近はこの鎖もよく出します。ああ、レッグリー、カウント、加山が尻餅を打ちました。カウントを取った方がいいんですけどもね。はい。
いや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 、そうそう、木刀攻撃、一方タランチュラは鎖攻撃、鎖で喉を締めるか、そのまま、あ、凶器に使ってるんですね、パンチ攻撃の凶器。反則取った方がいい。反則をね、早く取ってもらいたいんですけども取ってくれません。まあレフリーがね、やられてるからね、そうなんですね。こちら側では今ね、鉄柱にぶつけられました。あーっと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 、タランチュラちょうど今放送、めちゃくちゃになりましたですね。もうね、放送席がちょっとね壊されましてね、あの障害弾頭でどうなってるんですかね、はい、さあまだあの耳がやられてますしね。あーっとまた来ました、アランチュラまた来ました、耳頑張れ、あー鉄柱攻撃、あーっと頭突きでやられました。お客様もね耳に声援を送ってるんですけども、ジャンボ堀は完全に倒れた。そしてトランチュラはまだ耳のね、はい、もうこれはね反則を取らないと収拾がつかなくなりました。放送席、トランチュラはね髪の毛を引っ張っていっております。ちょっとあの耳がね今度は本部席でありましてね、危ないですね。あージミー加山ももう何かどうしていいかわからないという感じであります。収集がつかなくなりました。大阪人体会館収集がつかなくなります。椅子攻撃、椅子攻撃、あーこれはね、トリスラー、ねえトリスラー、耳が怒っている、あーっとっとっと、耳が怒ってます。これはもうどうしようもありません。耳、あーいやー椅子で椅子でね、椅子でやってます。めちゃくちゃもうめちゃくちゃ反則を取れないんですかね、レフリーは。もうねどうなんですか、決まっちゃったんですか。反則、はい、反則ですね、はい。今あの耳がですね、コミッショナーのところにね涙の抗議でしてね、これはあの熱血コミッショナーとしてもぜひ取り上げてもらいたいものであります。はい、今のはもうね、素敵だねこのウール。この秋ツバメから、あらゆる軍事的データが予測した近未来戦争、あなたはこの衝撃の瞬間を歴史より早く目撃する。フューチャーウォー 198X 年、自分の言葉で生きたいな。 Live Love オリベッティ。牛乳いっぱいパワフルホワイト、おいしい。みがのあ、もしもし、父が暇を持て余してますのでぜひいらしてくださいな。2階にも電話ですね。ヘイごっくんシェイプだぜ、マルサン豆乳、マルサン豆乳、お豆のお乳、体に栄養、ワオ豆乳はマルサがいいよ。ご来店ありがとうございます。次は、オールズで喉をシャーしましょう。上に参ります。喉すっきり
メントールキャンディー。ホールズ。取り上げる木刀。ねえ、木刀取り上げろ。ねえ。はい。はい。ねぶり。ねぶり、見てください。ジャンボこれだってもうね。涙の抗議、はい、あの木刀がある限りね、今度はジャンボが起こった。ジャンボはもう額から血を流してますからね、木刀攻撃、恐怖攻撃で、はい、なんとかあの木刀をね取ってもらいたいんですけども、簡単に渡してはくれません。簡単には渡してくれません。はい、まあとにかくあの1本は反則でね一撃になったんですけども、お客さんが怒ってますよ。お客さんが、あ、さあ上田コミッショナーが出ていきました。上田コミッショナーが出ていきました。当然です、これは当然です。上田コミッショナーが出ていきました。しかしあのもうねデビルもね、何かあの松山さん意地になってますね、完全に、ね、はい、意地になって簡単には返しません。いやー、これは浅田さん、もうあのレスリングじゃなくて喧嘩ですね。喧嘩になりました。今コミッショナーが木刀をね持ちました。耳大丈夫大丈夫、預かりました。さあ試合が始まった。さあ試合が始まりました。今コミッショナーがしっかりと木刀を扱って、今試合が始まりました。さあ一本一本でやります。決勝最後の3本目、さあっとジャンボがいった。ジャンボはもう下から先決、椅子攻撃と木刀攻撃で最後来ているジャンボ、しびれの攻撃であります。さあ今度はチャンピオンがねちょっと先先、あ、しかしジャンボね、ところを構わずというか、あまりあのレフェリーに当たらない方がいいと思いますね。今のあの耳萩原の涙の抗議をね、私もあの見てたんですけども、無理もありませんですね。はい、悔しかったんですよね。無理法が許されているわけはありません。あーっと耳が起こっています。耳の場外、今度は耳圧力があります。相手には木刀はありません。さあ耳が来た、さあ耳が来た、さあ頑張っている、ね、ただあのあれですね、デビルが今椅子攻撃やってるんですよね、はいはい、モーカーでは。あーそうですか、はい、さあ椅子攻撃で、今あのタランチュラはちょっと参ってますね。それからデビルはどうですか。あ、ちょっと頭を押さえてましてね、大丈夫だと思いますが、今カウント14です。すごい試合になりましたですね。もうお客様総立ちですね。今日は大阪府立体育会館総立ち。さあタランチュラ、あーっと今の機械をですね、そうですね、やられてますね、一番痛いところですね、今血が流れているところにも爪を立てるような感じのタランチュラの攻撃。今度は耳が出てまいりました。まともに行きました。鼻にまともに当たりました、さあっと耳がいった。さあどうでしょうか、エビ固めですけども、これはかわされた、後ろに落としました、ブレンバスター。さあ耳、タランチュラを捕まえている。今度はロープに振ってどうでしょうか、ショルダーアタック、これもお腹のあたりに入ってます。そして人間風車の体勢になっている。さあ耳どうかとキックで返されました。タランチュラが見てました、耳にくっつき、そして今ジャンボが出てまいります。あーっとクロスショップ、デビルマサミの登場だ。当然としております。一本一本から決勝の3本目に入った。あーではハッカー振り子投げで、さあ振り子投げに行った、綺麗に決まりました。もう一発いくか、あーっとパンチ攻撃です。かわされた頭突き、ちょうどあの真っ赤になっている額に頭突き、生産です。そしてそこを噛みついてますね。いやー、女子プロではあまりあの流血というのはないんですけども、今日はすっかりね興奮しきっている。さあ何がいくか、バシーッと入りました村本。さあもう1回ロープに振って1回転ヘッドバッター、1回転ドロップキック、見事です。うまいですね。さあもう1回転ドロップキック、後ろに回転エビが止め、カウント入った、縦横無尽に動きました。タランチュラ、タランチュラ鮮やか、これはしょうがないですね。あのね、
抗議はね、ロープにかかったっていうんですよ ね。今のはどうなんでしょうか。ロープにかかったっていう、こちらからは見えないんですよね。ああ、放送席からは見えない、全然見えないんですよね。しかし、ポジションは微妙でしたよね。どうか、しかし一応回転蹴りがため決まったように見えました。当然としております大阪府立体育会館。何かね、耳たちの調子が空回り、最後の回転蹴り固めもあるいはロープに勝ったのかな。なんでロープに勝ったの、なんでロープに当たるんだよ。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 耳が悔しがってる、耳が悔しがってる。放送席はね、よくわかんないんでね、この件はもう本当に興奮しきってます、興奮しきってます。しかし一度判定がついてますんで、これはちょっと無理かもわかりません。回転蹴り固め、タイミングよく決まっております。あるいはロープについていた向こう側のお客様は松山さん、よく見えたと思うんですけども、そうですね、こちら側ではもうそれ以前にね、今日はちょっと興奮しきってまして、そうですね、放送席でもはっきりとしたことは分かりません。しかしまあ耳があれだけあの涙を流して抗議してるんでしょう ね、それがやっぱり理由があるんでしょうし、ね、はい、あるんでしょうね、いやしかし安中さん、今日はもうね血は流れるしね、何かあのちょっと後味が悪くなりましたですね。いやもう大変驚きました、はい、ね。ようやく落ち着いてまいりました大阪府立体育会館。今認定証の授与、上田晋司コミッショナーがねもう髪の毛を乱して今リング上に上がってますけども、コミッショナーも大変です。はい、しかしデビル正美、タランチュラ見事にタイトルを防衛いたしました。この2人は最強、まあ、最強というのは2つ意味があるわけなんですけどもね、まあ、あのコミッショナーからまた厳しい木刀を使ってはいけないという注意がデビル正美選手に飛んでおります。さあ、勝利の盾が送られるわけであります。高田プロデューサーからフジテレビの勝利盾が今デビル正美選手に、そしてタランチュラにも送られるわけでございます。今日は大阪府立体育会館三大スペシャル世界選手権試合でございました。大森ゆかり、ジュディ・マーティンはジュディ・マーティンの勝ち、タイトルベルトが一つアメリカへ、そしてジャガー横田は見事に単独を発揮してウェンディ・リクターを破り、 TWA の世界タッグ選手権ではチャンピオンのデビル正美、タランチュラやはり強さを発揮いたしまして見事にタイトルを防衛した一戦でございました。まあ、ちょっとあの感想を聞くのも大変だったんですけども、怪我はありませんでしたか。大丈夫です、ね。はい、浅香さん、今度あの2階席の一番遠いところから、ね、一つこっそりご覧になってください。ね、一番前で危なくて、ね、本当なんか、はい、声もないという感じでね、やや青ざめております、浅香真由美さんでございました。それではあのコミッショナーは放送席に帰ってまいりませんが、この辺りで大阪府立体育会館からお別れすることにいたします。ごきげんよう。